お元気ですか？菅野直樹です。今日も動画にチャンネル合わせクイックしてくださってありがとうございます。9月5日土曜日、今日は受ける人生と受けて与える人生ということでお話をいたします。中東のイスラエル周辺は聖書の舞台となった場所です。でイスラエルにはですね、2つの代表的な湖があります。1つはガリラヤ湖、1つは死海です。2つの湖はそれぞれ同じ水源なのに、一方のガリラヤ湖はものすごい自然豊かでたくさんの魚が生息しています。しかしもう1つの死海の方には魚1匹泳いでいない、周囲も荒れ果てた状況なんですね。何が違うんでしょうか。ガリラヤ湖はヘルモン山から流れ込んできた、その受けた水を今度はヨルダン川で流し出しています。つまり受けて与えているんですね。しかし、まあ死海はですね、どうでしょうか。海抜下418メートル、マイナス418メートル、それより低い場所がない、おへそのような場所です。つまりですね、受けるだけでもう流し出さない、与えない、行き止まり、受けるのみ。結果ガリラヤ湖はですね、だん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 水は蒸発する、そして塩分が濃くなっていく、命がない、まあ、塩分 30% と濃い、まあどんな魚も生息できないような状態です。まあ、しかしこの2つの湖は実物教育のように神が私たちに教えてくれていると感じます。受けるだけの人は死海のように実りがない人生を生きてしまう。不思議です。受けるばっかりの人はね、もうどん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 増えてね、感謝がいっぱいになるかと思ったらね、そうじゃないんですね。不平不満が多いんです。不思議ですね。喜びがない、うだつが上がらず人に好かれない人生を歩んでしまいます。しかし受けて与える人の人生はどうでしょうか。まあ、もちろんそれはお金っていうこともありますが、お金だけではなく、物だけではなく、自分の時間や学んだノウハウ、知恵、愛の言葉、笑顔、親切、自分が持っているものを豊かにこう分け与える、そういう人の口から出てくる言葉は感謝が多いですね。喜びにあふれ、人から好かれ、何をしてもうまくいきます。使徒の働き20-35にはこう書かれています。主イエスご自身が受けるよりも与える方が幸いであると言われた御言葉を思い出しなさい。受けることが幸せに決まってます。でも受けるより与える方が幸いだってイエス様は教えた。なぜ？それは物理的には減るようですけど、まず心が豊かになる、そして2番目、与えて相手の喜ぶ顔が見れて嬉しくなる、3番目、与えた相手から帰ってきてらさらに嬉しくなる。で受けた人はですね、祝福し、そして好意を抱いてくれる、そういう人が周りにいてね、あなたの人生が祝福されないはずがない。そして5番目、成功のチャンスもそういう人にやってくる。一方どうでしょうか。与えない人、受けるだけの人、まあ与えない心は貧しいですね。そして2番目、喜ぶ顔を見ることが少ないです。そして3番目、相手から何かが返ってくることもあまりない。4番目、与えない人、その人がまあ困っている、でも助けてくれる人はあまりない。そして好意を持たれないので成功のチャンスもあんまりやってこない。皆さん、ガリラヤ湖のように私たちは受けて与える人生を選び取っていきましょう。そして死海のように受けるだけの人生に別れを告げましょう。
与えない人は今貧しいからそれを理由にするかもしれません。でもその人が豊かになったら豊かに与えるっていうのをあまり見たことないんですね。今から与える人はどんな時にも与える、今与えない人はどんな時にも与えない、そういうものらしいです。どうぞ私たちは豊かな人生を生きていこうじゃないでしょうか。神から豊かに与えられているのです。ローマ8の32、私たちすべてのためにご自分の御子をさえ惜しまずに死に渡された方がどうして御子と一緒にすべてのものを私たちに恵んでくださらないことがありましょう。ローマ8の32。ルカ6の38、与えなさい、そうすれば自分も与えられます。人々は計りをよくして押し付け、ゆすり入れ、あふれるまでに懐に入れてくれるでしょう。あなた方は人を計る計りで自分も計り返してもらうからです。私は毎日皆さんに笑顔で喜びを持ってもらいたい、そこで希望のメッセージを分かち合っています。ああ、私の頃は嬉しいですね。皆さんはどうでしょうか。受けて与える人生をどうぞ良いものを分かち合っていってください。最後に、ガリラヤ湖の人生が良くて視界は悪いか、まあそうだったら単に宗教の因果応報の話です。でも結論に福音があるんです。視界は受けて受けて受けて、受けるだけ受けて、そして宝物のような湖に変わったんですね。塩分が濃く沈むことがなく、もう珍しいのでね、観光地の一つになっています。また視界の成分からさまざまな製品が作られて国の収入源ともなっています。神は受けて与える人生の素晴らしさを教えるとともに、受けるだけでも愛されるだけでも違った祝福が与えられるんだ。皆さん、神は全ての人を愛していますね。どうぞ喜びにあふれたそんな一日をお過ごしくださいますように。永遠の愛、神は永遠の愛であなたを愛している。一つの命が生まれる前からあなたの名を呼ぶ涙の祈りがある。どこにもあなたに変わる命はない。大きな希望とかけがえのない意味と永遠の愛であなたを愛した。決して離れることはない、ずっとこれからも。今日もご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。それではごきげんよう。さようなら。